も終わります。梅雨明けが嬉しいレイサです。ご無沙汰しています。レイです。私たちは2人1組で全部で5組で交代してガイドを務めてるから、だいたい1ヶ月に1回登場してます。今回は同時配信している音楽ホール披露ミニコンサートのクリップにちなんで、演奏されている大学祝典序曲にちなんで作曲したブラームスのトリビアです。ヨハネス・ブラームスは19世紀のドイツの作曲家で、バッハ、ベートーベンと一緒にドイツ音楽における三大 B って言われてます。生まれたのがハンブルクで、亡くなったのがウィーン。ベートーベンの後継者って言われることもあって、ブラームスの交響曲第1番をベートーベンの交響曲第10番って言われてるのよね。7歳の頃からピアノを習ってて、才能発揮。10歳で初ステージ。実家は貧しくて、ブラームス少年はレストランや居酒屋でピアニストをしてお金を稼がなくちゃならなかったのよね。作曲も始めたんだけど、10代の後半で自己批判を始めちゃって、自分の作品を片っ端から捨てちゃったの。だから19歳以前の作品は残ってないのよね。20歳の時にハンガリーのバイオリニストレメーニと演奏旅行に行って、ジプシー音楽を教えてもらって再び創作活動に目覚めたの。その演奏旅行でシューマンに会うように勧められて、1853年9月30日にデュッセルドルフに行く。シューマンはブラームスの演奏と音楽に感銘を受けて、自分が評論を書いていた音楽雑誌で褒め上げたの。ブラームスもシューマンを尊敬していたんだけど、この頃シューマンは心の病に侵されて、翌年の2月には自殺未遂までしちゃって、ボンの近くの療養施設に入院しちゃった。シューマンの奥様のクララとも親しくしていたブラームスはすぐにデュッセルドルフに駆けつけてシューマン家を支えたの。クララとブラームスが恋仲だったっていう話もあるんだけど、今では究極のプラトニックラブってことになってるみたい。シューマンが亡くなった後も生涯にわたって尽くしたんだけど、結婚はしなかったのよね。1858年にはアガーデっていう人と婚約までするんだけど、結婚はしなくて結局生涯独身を貫いたのよね。1862年からウィーンに住んで、ドイツレクイエムなんかで高い評価を得て、ウィーン音楽院でも講座を持つようになったの。1876年には19年の歳月をかけた交響曲第1番を完成。続けて第3番までを作る。1878年から8回も秘書も兼ねてイタリアに行って、1889年にエジソンの代理人の依頼でハンガリー舞曲第1番とトンボを蓄音機に録音したの。その時の自分の演奏に不甲斐なさを感じて、遺書まで書いて作曲を断念するんだけど、1891年にクラリネット奏者のミュールフェルトの演奏に触発されて創作意欲を取り戻して、クラリネット30奏曲50奏曲ソナタを作って復活するの。でも1896年にクララが亡くなると、その1年後に63歳で亡くなっちゃう。ウィーンでは大活躍してたシュトラウス2世とも親交があって、彼のワルツを高く評価してたのよね。作風はモーツァルトやハイドンにも影響を受けていて、新古典派って言われるゆえんなんだけど、一方で民族音楽からの影響も強くて、晩年には日本の琴の音色にも魅力を感じていたみたい。散歩が趣味でいつもキャンディーを持ってて、子供にあげたりしてたんだけど、大人には結構不愛想で皮肉屋だったみたい。唯一の弟子だったグスタフ・イエナーは音楽的に間違った音は一音でも弾かせなかったし、曲の出来が悪いと君に必要なのは才能だなんて容赦なく怒られたみたい。でもイエナーが精神的に追い詰められているのを見ると、これからも僕に褒めてもらおうなんて思ってはいけない。これくらいでくじけていては君の全てが台無しになってしまうって励ます優しさもあったみたい。完璧主義者で完成した作品だけが残ってて、書稿とかスケッチなんかは綺麗に捨てられてて、最初の
作品を発表するまでにバイオリンソナタ3曲、弦楽四重奏曲20曲以上を訳してたって言っている。生涯質素な生活を送ってドボルザークの才能を見出してたりしてたんだけど、派手なワーグナーとは反りが合わなかったみたい。でもお互いの作品は認めてたのよね。ブラームスが避暑地として利用してたオーストリアのベルターっていう湖のほとりにあるペルチャッハっていう町で毎年9月上旬にブラームス国際コンクールっていうのが開かれてます。ピアノ、バイオリン、チェロ、ビオラ、声楽、室内楽の6部門があってとても権威のあるコンクールです。ということで今回はここまで。それでは皆さんごきげんよう。